おはようございますマスターすでに身支度ができているようで何よりですさて早速ですがビジネスのお話をバレンタインの予定が決まりましたわ。8時からガラテア様バーバンシー様と現代アートの勉強9時からミス・クレーン様とエッチャン様とステージライブ企画 10時から「グダグダの皆さん」と「エリザベート・シンデレラ様」のミュージカル鑑賞11時から「モルガン陛下」と「ハベトロット様」とテレビドラマ「奥方は魔女」の鑑賞と昼食会13時から「メリュジーヌ」「パーシバル様」と「馬上槍の模擬戦14時から15時50分まで2021年カリブ海冒険隊の集い その後10分のタラスクキッチンを挟んで16時からモレー様ゼノビア様を交えてハロウィン対策本部の視察続いて17時からはニキチッチ様のサバイバル教室18時からは旧ペペローンの伯爵亭跡にてバーゲスト様とのディナーとなりますまた対抗帽師から釣りのオファーが入っておりましたが。 私の一存でスルーしておきましたまあ無理あるいは身に覚えがないとおっしゃる私なりにマスターの召喚事情を察して一日の予定を組み立てたのですがみ足が過ぎたようですまさか召喚控えめの淡白な方だったとは まあそれはそれとして今のは新規のお客様とのスケジュールめくるめく2022年の風を感じるためにはこれまでの責任を果たさなければなりません具体的に言うと他の皆さんとのイベントです積もりに積もったチョコの受け渡し実に300件ほど中にはカルデアに召喚されていない方もいらっしゃるかもですが。 そそこはそれ霊気グラフの奇跡ということでこちらは特別会場を設け一気につき50分で対応していただきますがよろしいですねそうですわよね私もこのような握手会じみたバレンタインはどうかと思うのですがサーヴァントの皆さんから「頑張れカルデア」。 今年もフルで走り切ってほしい物理的に不可能でも精神的にはやってやれないことはないフフフォォォと相談されまして「ご存知の通り私はマスターの万能秘書」。そういうことでしたらとサーバントの皆さんからの依頼を請け負ったのです。 会場はととっても楽しいところだぞ当然ながらマスターに拒否権はありません自らの行いと向き合う時が来たのですとはいえこれが通常人類には実行困難なミッションであることも承知しておりますですので走れぬ犬には激励の雨。 泣けない豚には叱責の無知痛みに勝る活力はなしどんなダバでも甘く鋭く調教するビーストテイマータマモビッチ・コヤンスカヤ心を鬼いいえ女神にして使えさせていただきますもう。 それは誤解というものです私もできればタマモ族らしい神聖な姿でマスターを支配して差し上げたかったのですが本能のままサーヴァントを召喚する獣には雷撃のごときしつけが必要でしょう不眠不休で馬車馬のように働く12日間 もちろん殺すような不手際はいたしません。愛いの獣の名にかけてあなたを1匹の獣にして差し上げましょう。 シャワーも浴びずにベッドに倒れ込むのは衛生上おすすめしませんが今はとにかく眠りたいご様子起こすのはそれこそ鬼の所業ですわねともあれお疲れ様でしたマスターいざとなれば本気の私の出番かとも身構えておりましたが英霊の皆さんを従えるマスターにふさわしい 立派な働きでしたですので私からもホームのサービスをごゆっくりお休みくださいまた明日いつもの時間に NFF サービス代表取締役タマモビッチゴヤンスカヤでした